何をしているのです？何って、出かける準備に決まってるでしょ。おお、昨日の今日で。昨日はありがとう。あと迷惑をかけてごめんなさい。でももう大丈夫よ。あなたの大丈夫ほど当てにならないものはない。本当に平気よ。勝手にしなさい。もう一日よろしくお願いします。知っています。ここで待たせていただいても。では。それは。その、ここで人を待っていまして。ミネ、オルテ大臣。先に歩いて行くな。おはようございます、オルテ大臣。ええ、おはようございます。会えるのをお待ちしておりました。お時間はありますでしょうか。
お願いします。名乗るのが遅れて申し訳ありません。政務補佐ノールの妻です。いえ、これは地毛で。ありがとうございます。確かにこの地では珍しい色合いの髪だな。え？これは大臣としての相談ではないが、妻はどうやらあなたの髪を欲しがっているようだ。はい。
髪は女性の美しさの象徴だ。ゆえに常ならば咎めるのだが、一つ提案がある。提案？私の可愛い妻のためにその髪をくれたら話を聞いてやってもいい。無理ならここにはもう二度と。そのお言葉に二言はありませんね。は。の。約束を果たしてください、大臣。さあ、バカな、そこまで躊躇がないとは。この国で髪の短い女がどう見られるのか分かっているのか。長い髪が美人の証であるのは存じています。全く信じられんな。ここまでするか。いいえ、奥様が私の髪を望んでくださったから道が開けたのです。後悔など微塵もありません。ミネ、受け取ってやりなさい。
私の言葉通りになりましたね。昨日より悪化している。次に倒れたら、雨の中でも炎の中でも放置して帰りますから。ごめんなさい。何か口に入れるものを用意します。せっかく話を聞いてもらえそうだったのに。ついでに亀甲縛りにでもしておきましょうか。やっぱり亀甲縛りにしておきましょう。夜分恐れ入ります。オルテ殿、これを受け取っていただきたい。中を。私オルテは不死に関する研究を全面的に支援し、これに付随する問題を東野王の名のもとに解決すべく全力を捧ぐ。私に渡してもよろしいのですか。最初はくだらない感情論だと思いました。実務に携わるわけでもない小娘一人、少し冷たくすればすぐに諦めるだろうと。あなたの前でこのようなことを言うのははばかられるが、私は彼女の覚悟をなめておりました。
彼女のまっすぐな行動は愚かさもはらむと今でも少しばかり思っていますがね。まあそうでしょうね。正直迷惑も被りましたよ。屋敷の前に座り込む、わめく、倒れる、評判に傷がつく、門衛たちから睨まれる。